コンパクトな暮らしの定義は変わってきている。こんにちは。前回の動画を上げてからも毎日目まぐるしく新しいニュースが飛び込んできています。自国の供給優先を名目に、アフガニスタンは小麦、アルジェリアはパスタ、植物油、アルゼンチンは牛肉、インドは小麦、砂糖、イランはじゃがいも、トマト、そしてマレーシアは鶏肉など、食料を輸出制限をする国は20カ国に及びましたし、1ドルはこの動画を作成している時点で135円に達しました。インドネシアはパーム油の禁輸措置を解除したものの、輸出していなかった時期の損失は最大22億ドルに及んだそうです。もちろん輸入できなかった国の一つである我々日本の国内も、その間の生産が減少したと見えて、スーパーでの品薄感がますます顕著です。パーム油はおむつや女性の衛生用品などにも使われているので、影響は食べ物や洗剤ばかりではありません。アメリカのある天然ガスプラントは謎の爆発事故に遭ったそうで、復旧に数ヶ月かかる見通しということで、エネルギー供給にも不安が募ります。そして安くて高品質な洋服の代名詞であるユニクロも、素材や物流費の高騰、円安の影響で生産コストが上がっており、秋冬物からフリースやヒートテックなど値上げをするという発表がありましたね。また小売価格ではないといえど、国内での肥料価格は発表からわずか1週間ほどで 98% 値上げ実施のものもあるなど、物の値上げスピードがどんどん早まってきているように感じます。6月になってからいよいよ地上波でも値上げのニュースが報道される割合が高まってきたこともあり、街を歩いていると値上げを意識する人の行動が割と目につくようになりました。意識する人が増えたからか、このチャンネルの概要欄で以前紹介したお米はみるみるうちに在庫がなくなってしまったので、現在ご紹介をストップしています。私はこういう状況下においては、社会インフラにはポイントだけ助けてもらい、完全に依存しきることなく自分である程度のことは完結できるような、今までの概念ではないコンパクトな暮らしが今後主流になっていくと思っています。なるべく自己完結できるように暮らしを整える。今までは極限まで物を持たず、インフラに頼れるものはとことん頼るというスタイルが多くの方たちの認識するミニマリストなり、持たない暮らし、コンパクトな暮らしだったと思います。しかしこれからは自分で自分の世話ができるように、自己インフラをなるべく持つという暮らしにシフトしていくのだと思います。他の動画でも言っていますが、私は普段自分が何をどのくらい消費し必要としているのかをしっかり把握することが準備の一つだと思っていて、できる限りの自己完結をするには、まずは備蓄をこの夏までにしっかりし、その後は自分で生み出すことのできるフィールドを広げていくという手順だと考えます。自分の手で何ができないといけないかを把握する。まずお金があっても物が手に入らない、買い物に行っても売り切れ続出で買うものがないという場合を想定してみましょう。値上げの影響ばかりではなく、災害などもこの想定に組み込んでおくことが重要です。どこまでが自己完結なのかという定義は人によって変わってきますので、しっかり自分の枠組みを決めることが先決事項になります。私が個人的に挙げるとするのであれば、まずは備蓄、自炊、食べられるものの生産、既存の常識にとらわれない選択や入浴方法、服の補修など身につけるものの用意、少し体調を崩した場合にリカバリーする方法、そもそも体調を崩しにくくするために免疫力をつける方法を知っておくなどです。出来合いの品を消費することだけに生活を頼っていると、それが寸断された時にたちまつ手も足も出なくなってしまいます。これまた私個人の場合ですが、もともと専門職ということもあり、シャツ、コート、スカート、パンツ、またカットソーなども含め洋服を縫うことができるので、着るものが売っていなくても生地と糸さえあれば、今まで着ている服の補修や、あるいは不足した布製品はある程度作ることができます。今年からは1年を通しベランダで行う家庭菜園で何が収穫できるかも観察しています。家庭菜園を通して気がついたことは多く、植物に対して水の確保の重要性も意識するようになったので、ベランダに目立たないように自作の雨どいを設置し、
どのぐらいの水が貯められるかというのも実験しています。あとは原材料さえ手に入れば食品を自分で作り出すことができるように、パン作り、味噌、そして梅干し、コーヒー焙煎に挑戦したり、そして次の流行り病を設定された時にはある程度の抵抗力を身につけていられるように、なるべく極端に安く味の濃いものには手を出さないように気を配っています。そしてアルコール度数の高いホワイトリカーやウォッカ、焼酎などを揃え、乾燥ハーブなど漬け込むなどしておいて、ある程度の薬の代用になるようにと用意をし始めました。災害対策としてもポータブル電源、ソーラーパネル、そして電気以外の熱源を確保することももちろんですし、出口戦略として非常用トイレ、洗い物の排水も始末できるように凝固剤の用意も必要です。つまりインフラが途絶えても完璧ではなくとも自分の家の中だけで生活が運営できるように基盤を整えている最中です。これにはネットがつながっている間に様々な知識を仕入れるだけでなく、自分で実践しどのような状態になるかというのを通しで見ていく必要があります。ネットがつながっている間にと付け加えたのは、計画的なものも含め停電が高頻度で起こること、そこに大雨、地震など大災害も重なる可能性と、電気に限らずガスや水などのエネルギーに関してもそれらに影響されて寸断されることを想定しておかなければならないからです。また国境近辺での揉め事に市民が巻き込まれる可能性も含めて準備をしていかなければならないと考えています。よく考えすぎと言われるのですが、物事の変化のスピードがあまりにも加速している今、そのぐらいの基準で物を考えて初めて今まで通りに近い普通の生活を継続することができるのではないでしょうか。今のうちに実験して頭の中に知識を蓄積する、自分で自分のお世話ができるように身の回りを整えると言ってきましたが、その時に気をつけなければならないことは何だと思いますか？何でもできるようになっておくことは大切です。やり方を調べるときに気をつけることは、一人の人だけのやり方ではなく、同時に2人3人と同じことをやっている人の考え方や結果を比べ、自分なりの最適解を見つけることです。完璧な正解を最初から探しに行くと、いつまでも不安で手が出ず実践できないので、かえって遠回りになる可能性があります。学んだ知識は自分の手でやってみて結果を得て、知恵となって蓄積するものだと思っています。この知恵が蓄積していけば、自分の頭の引き出しからいつでも出せるようになっているので、自分の身を助けてくれるものになっていきます。起こりうる本番になった時に、調べることから始めなくても、頭の引き出しからすっと取り出して、すぐに実践に移すということができるわけです。持続可能な生活は自分で整える。持続可能な社会と言われて久しいですが、その中には上の層が提案してくる、ちょっと首をかしげるようなものもちらほら見えます。例えば培養肉や昆虫食など、そこまでして上の組織から食べ物を供給されること、また動物性タンパク質がいかにも健康的な生活に必要だという社会を演出しているかのようにも感じられます。上から言われる文言だけが理想的な美しい持続可能な社会ではなく、自己完結でき、それが長続きするということが一市民が生きる上での持続可能な自己インフラだと思っています。ことが起こってから慌てて準備するのでは、どこまで準備したらいいか分かりませんし、準備自体ができなくなっているかもしれません。今までの消費中心ではなく、自分でゼロからとは言わなくても、材料さえあれば生活に必要な品を生み出せる力がますます必要になってきていると思います。これこそが持続可能な社会を作るためのアイテム、行動だとメディアやその上の人たちが決めたものを正解と思い込み、受け入れなくて済むように、物をあまり買わずに生きていくにはどうしたらいいだろうという問いを自分に投げかけ続け、最適解を求めていくことが必要とされる時代になっています。最後までご視聴いただきありがとうございました。ぜひ高評価とチャンネル登録をよろしくお願いいたします。